さんこんにちは、今日はですね、最近すっかり秋になってきまして、こういうニットとかね着たりとか、ファッションが楽しい季節かなと思うんですけども、こんな時期の私最近こんなの着てるよっていうのをやってみようかなと思っています。昔から気に入ったものを毎年引っ張り出して着てることが多いんですけども、結構思い入れのある服が多くて紹介してみようかなと思います。まずはですね、私の定番トップス、このニットは、3、4年ぐらい前にロンドンに行った時に古着屋さんで買ったラルフローレンのヴィンテージのニットです。この形といい丈感といい他になくてとっても気に入っています。もともと古着なのもあって、なんかもうね、毛玉ちゃんとかできてるんだけど、毛玉ちゃんも可愛いなと思って、着続けています。でデニムはリーバイスのクラシックリラックス550、メンズなのかな、なんかネットで検索するとメンズしか出てこなかった。ここから古着だった理由はあって、もうすごい柔らかくなってて、めちゃめちゃ履きやすくて、もうずっとこれも履いています。こういうニット、デニム、ローファーっていうスタイルが昔からすごく好きで、ローファーのヴィンテージのシャネルなんですけども、これは、中目黒のダンティークで昔買ったのかな。なかなかヴィンテージのシューズってサイズが合うものがね、それも出会いだと思うので、これはもう絶対買わなきゃと思って、はい、買いました。スウェードですごい可愛い。このシャツはジャクムスのシャツで、なんか鹿ですかね。はい、ちょっとパッと見なんだかわかんないんですけど、これもお気に入りです。メンズライクな感じで着たいなと思って、フミカ、こちらのパンツ、これなんかね、ここがこんなところがこう開いていて可愛い、何年経っても可愛いと思って、これもなんかね毎年登場しています。このチャーチの靴ももう7、8年ぐらい履いていて、最初もすっごい痛かったんだけど、とっても、はい、足に馴染んで履きやすくなりました、はい、ちょっとこんな感じでメンズライクなシルエットも、とても好きです。オールワントーンのグレーのコーディネートが結構好きで、こちらのタートルネックのニットは、ウィムガゼット、長谷川京子さんがコラボしてらっしゃるニットで、すっごいねこう薄くて綺麗な素材で、フィット感とかこの辺の余り具合、ピタッと具合とかすごく大好きで、このニットすごいしょっちゅう着てるんですけども、色違いで買おうかなとも思っています。多分黒もあったと思うんですけど、全部グレーだと地味になりがちなので、アクセサリーはゴールド、これはサラースっていう金属アレルギーの方でもつけれるピアスと、これはディオールのサングラスで、少し、はい、華やかさが出るかな。パンツは、ザラで、この形が気に入って3つぐらい買いました。ガシガシ洗いながらしょっちゅう着ています。すごい履きやすいです。このザローのバッグを持ってこんな感じでの格好もよくしています。このグレーすごくこう品がいいですよね。はい、マニマスカートの日になります。このトップスとスカートは、ジャーフアベニューというスウェーデンのブランドなのかな。インスタグラムで私、マチルダ・ジャーフちゃんっていうすごく可愛い女の子を見つけて、彼女の作っているブランドなんですけども、なんかね、すごくこう、女性的なんだけど、ちょっとこう、モダンな感じもありつつ、素材とかフィット感も良かったりして、でもなんか高すぎなくて、ね、すごく程よい、なんかおしゃれなものがすごく多いです。このネックレスも最近気に入っていて、ビジュード M というブランドのものなんですけども、見て、キティちゃんがキティちゃんとコラボして作ったネックレスで、前にするとキティちゃんが着て、で後ろにはこのハートのなんか中にこういう入れれる、なんかね、このマットなブラックが結構ポイントになってくれるので、意外となんかね、いろんなコーディネートの時に
結構つけてます。はい、でシューズは、ニューバランスのものですが、昨日公園に履いていったのでちょっと汚い、洗わなきゃ。はい、次はですね、こんな感じのニットと、スカートで、どちらもセリーヌのもので、こういうさ、首が上までギュッと詰まっているので結びたくなるね、髪の毛を。ピンビーの時のセリーヌがすごく大好きだったので、その時期に買い漁っていて、今も大切に着てるんですけども、このニット後ろがすごい可愛くて、ここに2本がついていて、ここがね少しだけこうチラッと見える感じも素敵だなと思って、そしてこのフィット感すごい綺麗なんですよね。でスカートはもともとねプリーツだったんですけど、だんだんプリーツではなくなってきたんですがで、なんか足元もおエレガントになりすぎたくなかったので、このバスト着ています。すごく目が弱いので、なんか光がすごい眩しいので、サングラスをつけていることが多いです。このサングラスは H&M なんです。 H&M でこの形可愛いと思って、私すごくサングラスをなくすので、この3つぐらい買いました。見つけた時に本当にね、サングラスもう大体なくなる、はい、何にでも合うと思っている、はい、サングラス。最近ちょっと肌寒かったりとかするので、これもよく着てます。はい、これはドリスバンノッテンのコートなんですけども、レインコートじゃないと思うんだけど、ちょっとした雨もいけるし、風も通さないし、なんか今の時期すごく活躍しています。でこちらの、中に着てるワンピースはニットのワンピースなので、今ぐらいの季節でも寒々しい感じにはならず、ちょっとディナーの時にねこうやって脱いでいるとちょっと感じが変わるのでいいかなと思って、今日はこちらを着ています。後ろもなんかこんな感じになっていて可愛いのでお好みです。でここは結構深くスリットが入っているので、このザラのニーハイのループ合わせてみました。ジャケット着てるとね、ちょっとピチンと感も出るので、ザローのジャケットを着ていこうと思います。ベージュとカーキの合わせって結構好きなので、今季買った数少ないものの一つなんですが、こちらはフランクプロジェクトという、日本のブランドの、これビーガンレザーのジャケットなんですけども、すごい軽くって、これでビーガンレザーのなんかこう、なんていうんだろう、なんかちょっとペタッとくっつく感じもなく、すごい気に入っていてめっちゃ着てますこれデニムは、ドリスバンノッテの裾の切りっぱなし、この感じとか、はい、この形もすごく気に入って、すごいハイウエストなんですけど、結構履きやすいので、よく履いています。なんか今の時期ね、ほんとこのジャケットはちょうどよくて、ガーリーなスカートとかにも合うし、こういうなんか、デニムとかにも合うし、なんでも合うなって、なんか、うちの子供が最近、ママは本物の動物の皮で作ったものって着てるのって聞かれて、急になんか本で読んだらしいんだけど、着ないでって言われてそんなこと考えるんだと思って、このジャケットを買った時に、これはこういう風に作られてるんだよって言ったら、ね、とても喜んでいました。そういう時代だよね。私も何も考えないでレザーとかたくさん買ってたんですけど、本当にこのクオリティで、なんならレザーよりも全然軽いし、いいよね。こんな感じで今日はいろいろ最近の履いているものを、ご紹介してみました。20代前半は自分は何が好きなんだろうって言っていろいろね、たくさん買って失敗したりとかもあったんですけども、だんだんこうなんか自分好きなものとか好きな形とか、これは長く着れるなとかって分かってきたので、洋服を減らそうとしていて、3分の2ぐらい減ったかな。ですごいクローゼットも見やすいし、そうなので本当に好きなものだけがあるクローゼットにしたいなと、まあ、断捨離じゃないんですけどやっております。はい、こんな感じで
今日は、いろいろ最近着てるものをご紹介してみました。最後まで見ていただいてありがとうございました。では、また来週お会いしましょう。Someday I'll make it on time.